どうも、ウィークエンド西村です。今週はですね、尖閣領有権を米英へ主張しろというタイトルで、お送りします。実は2月の下旬にですね、非常に不可思議なことが起きて、アメリカの国防総省のですね、カービー報道官がですね、一度尖閣問題について、記者団から質問されたときにですね、国防総省として、従来通り、安保条約の5条も尖閣は安保条約が適用されると、そして日本の領土だという認識であるという、そういう発言をしたわけですね。で、これは非常に、別に普通の発言であって、当然日本のその領土であるから日米安保条約5条が適用されるということになるわけなんですが、しかし実はですね、今までもですね、その5条を適用するかどうかというのは、その時のアメリカの政権によってですね、非常にそれが曖昧になったり、してきたわけですね。そしてトランプ政権になって非常にそれがはっきりしてきた。オバマ政権の末期から、そういうことになって、それは要するにそのアメリカのカウンターパートである日本が安倍晋三内閣だったからです。だからそういう形で、安倍総理の時代はですね、5条適用、つまり、日米安保条約が適用されるということは、侵略があったとき、もちろんそれ日本が戦うわけですけども、それに、アメリカは同盟国として、同じ立場で、戦うということですね、簡単に言えば。で、それもですね、その安倍内閣になって初めてそういうその答えを引き出してきたとかですね、そういうことになってたわけなんですね。そして、今度そのトランプ政権が一期で終わってですね、そしてバイデン政権、民主党政権が誕生したということで、また日本人がですね、安保条約5条が適用されるかどうか、それを確認した方がいい、そういうことを、普通の日本人はそう思うんでしょうけど、まず私は言いたいのは、それがまずおかしいわけですね。5条が適用されるかどうかなんていうのは、普通に考えればこれ日米安保条約があれば当たり前のことなんですが、しかし条約そのものもね、国際条約っていうのが、例えばすぐ隣の国の大韓民国やですね、あるいはかつてのソ連、今のロシア、それから、チャイナ、中国共産党が今その統治しているシナがですね、国際条約守ったことあるかということなんですよ。国際条約なんて守られないことの方が多いわけですね。しかし有効なその非常に強固な同盟関係にあればですね、国際条約は守られる可能性は非常に高いわけですね。そういったその世間の常識って言いますかね、そういったことを頭に入れないで、まるでなんか教科書をなんかオウム返しのようにですね、繰り返して解釈するような、そういうそのニュースの解説者ですとか、あるいは政治家っていうものが多すぎるんですね、日本にね。つまり現実から全く浮遊しちゃってるわけです。現実から乖離して、現実に根ざしていない、現実を見ていない、そういう政治家、あるいは、ジャーナリストが多すぎる。だから国民がきちっとした意識でも、見ることもできない物事ですね。そうなってしまうわけですね。そしてアメリカがだからその安保条約5条を適用するかどうかということで、適用って言ったって言ってね、胸をなで下ろすなんていう日本人っていうのはバカなんです、はっきり言ってね。そんなさっき言ったように国際条約っていうのは破られることもあるわけで、ですから問題は日本が何をするかっていうことであって、そういう日本の姿にアメリカが価値を本当に見出せば、
自国の兵隊が例えば傷つき死ぬことがあっても同盟国として戦うわけですよね。でもこんなことは当たり前のことであるわけですね。ですから五条の適用うんぬんで、胸をなで下ろしたりあるいは腹を立てたり不安があるということ自体がまずおかしい。それをまず根本的に考えなければいけないということと、もう一つですね、この2月末のカービー、アメリカのペンタゴン広報官のその、記者会見で、面白い出来事が起きたのはですね、その後にその前言を翻したわけですね。日本の、日本の領土であって領有権があるので第5条を適用すると言っていたのもですね、それをわざわざですね、2月の23日ですね、こういうことを言ってるんですね。尖閣諸島の主権に関する日本の立場を支持するという23日の記者会見に対してですね、これ26日に言ってるんですよ。26日、3日後ですね、訂正したいと。尖閣諸島の主権をめぐるアメリカ政府の方針に変わりはないと述べ、尖閣諸島について日本の施政権を認めながらも日本領とは明言せず、つまり濁しているわけですね。主権に関しても特定の立場を取らないアメリカ政府の原則から、その23日にはですね、踏み込んだものとして23日はその日本の領有権を認めたと言ったので、バイデン政権がそのよりこう日本に近づいたと、日本に なんか嫌われないでいられるようにね、おべんちゃらを言ったぐらいに受け取られていたんですが、それをですね、否定 してですね、日米安保法条約5条に基づく尖閣諸島を含む日本の防衛に対する米国の関与は揺るぎないと言いながらですね、一方的な現状変更を図ろうとする全ての行動に反対するとそう最後に締めくくったわけですね。そしてその言葉をですね、日本のメディアはなんて報道しているかというと、一方的な現状変更を図ろうとする全ての行動というのは東シナ海や南シナ海、そして尖閣諸島を侵略しようとする一方的な現状変更を図ろうとする中国共産党を牽制するメッセージだということで、このカービー報道官の記者会見の内容をそのように報道しているわけですね。これは5条が適用されるよと言ったということで、胸をなで下ろすということと同じことを言ってるわけで、これは 半分しか見てない解釈で、はっきりもっと言えばこれフェイクニュースって言っていいわけですね。これでそのこれは中国共産党を牽制するメッセージになっていると。領有権に関しては踏み込まないが、その部分は訂正したけれども五条は適用できるし、そして現状変更を認めないということは中国共産党を牽制してるんだと。これはこの説明の仕方、これ日本のメディア全部がそう書いてるんですよ。しかしこれはあまりにも 甘いですね。現状からやっぱり有利した解釈なわけですね。現状変更を図ろうとする全ての行動というのは何が入るんですか。日本が例えば安倍政権が第二次安倍政権が誕生した時の政権公約だった公務員の尖閣常駐、あれ政権公約に入れてたんですよ。しかしできなかったですよね。憲法改正と公務員尖閣公務員常駐は安倍政権は公約違反ですね。公約違反のまま8年で終わった。なぜできなかったのか、私は前から言っていたんですが、オバマ政権が内政干渉してきたからだと思います。尖閣に公務員を常駐させる、あるいは尖閣でいろいろな調査をする、そういったこと、あるいは
自衛隊がですね、尖閣を以前その米軍がその訓練射撃場と射撃訓練場として使っていたエリアをですね、自衛隊も射撃訓練場として尖閣の一つの島を使うとかですね、そういったことはですね、アメリカにしてみると、この前のカービー報道官が言った一方的な現状変更を図ろうとする全ての行動というものに該当するのではないかという、そういう疑念があるわけですね。現状変更、まあ一方的なということであればですね、一方的ではない、つまりアメリカと話し合いをして、日本はこれから公務員を置きますよと、そして港を作りますよ、灯台もきちっと整備しますよ、新しい灯台を作りますよ、そういうことをアメリカと事前に打ち合わせをしてですよ、そしてやると言うんだったら、まあ一方的な現状変更にはならないわけですが、しかしアメリカの反対を押し切って日本がそれをやろうとすると、それがまさに領有権を主張しているということの具体的な行動になるわけですね。現在日本は領有権を当然主張しているわけですね。そして領土紛争はないことになっているわけで、尖閣に関しては日本の固有の領土であると言っているわけですね。しかしこれは北方領土あるいは竹島に関しても全く同じわけですね。ということは日本がですね、領有権を主張してですね、はっきり公務員の常駐なり現状変更を図っていかないと、これはこの75年間あるいは69年間放置されている北方領土と竹島とですね、同じことになってしまうということなんです。日本が大東亜戦争敗戦後占領された本来の領土をまだ取り返すことができないということは、まだ日本が占領状態にあるということと同じなんですね。つまりそれは日米安保条約というものが今かぶさっているということともつながってくるわけで、これはなぜかというと日本国憲法9条という日米安保にを補完する条文があるからですね。日本国憲法の第9条は日米安保と表裏一体のものになるわけです。日本国憲法自体は昭和22年に施行されました。そして日本が独立したのは昭和27年の4月28日で、その時にサンフランシスコ平和条約が発効すると同時にですね、日米安保条約もそこで、発効したわけですが、それまでは日本は連合国の占領下にあったわけで、昭和27年の4月28日まで。だから全部これ普通に考えればわかるわけですね。憲法9条というものがあるのは日本が占領下にあるから、 GHQ の占領、つまり米連合国ですが、まあ、実質米軍ですね、の占領下にあるから憲法9条があるわけですね。そして日本が独立をしたけども、昭和27年4月28日に独立したけれども、それと同時に発効する日米安保条約というものがあるから9条もそのままになっているということなわけです。つまり日米安保と9条は同じものなんですね、表裏一体のもの。ですからいまだに竹島の領有権があると言いながら公務員を置くためにはアメリカのお伺いを立てなければいけないわけで、領有権の主張をすると言ってもこれは日本が勝手に一人で言っているだけというのとほとんど変わらないことになってしまうわけですね。それは北方領土もそうだし竹島もそうなわけです。つまり私は今週申し上げたいのは、アメリカだけではなくてですね、今ちょうどイギリスが日本にファイブアイズに入れということをきっちりその提案をしているわけで、ファイブアイズというのは要するに旧英連邦とアメリカを加えた5つの国ですね、かつての大英帝国、イギリス、オーストラリア、ニュージーランド、カナダ、
それにアメリカ合衆国の5カ国ですね、この5カ国が5つの目を持っている、 Five Eyes、 これは5カ国の情報機関が連携して、お互いに諜報能力を発揮しようと、そしてインテリジェンスを共有しようという、そういう旧大英帝国とアメリカによる情報機関の同盟なわけですね。でこれに日本も入れたと、入ってほしいということでイギリスは言ってるわけですね、昨年から。でなぜ英国がそう言ってるかというと、イギリスは EU から離脱して一人ぼっちになるわけですが、太平洋にやっぱり戻ってくるわけですね。そこで日本との情報共有が非常に必要になるということで、日本がきちっとした独立国家であればそこにシックスアイズとして入ってくださいということをイギリスは言っていて、アメリカもトランプ政権の時はそれは非常に、肯定的にその動きを見ているわけですね。ですからアメリカとイギリスに日本が尖閣を、領有権を主張しろということは、ここで初めて、ファイブアイズに日本も加わってシックスアイズの一員になりますよと、情報機関も整備しますよ、スパイ防止法もきちっと作ります、そして憲法もきちっと改正して独立国家になりますよという、そういう準備ができて初めてですね、領有権の主張ができるわけですね。いやもちろん今領有権主張してないっていう、いうことはないんだという、そういう批判をする人はいっぱいいるのは分かりますよ。実際今日本政府は領有権を主張しているわけですが、しかしそれは表向きの話であって実質的にはそうでないってことは今週お話ししたことになるわけです。それでは後半いきます。